はい、じゃあ始まりますよ。カチャってしてんのね。あ、まだ。じゃあ、始まったら。喋るタイミングでカチャってしてんのね。そう。準備できましたら一言お願いします。よろしくお願いします。 BT を押さないと聞こえないんです。それを押してないと。お願いします。よろしくお願いします。お願いします。大丈夫ですか？これを押してるだけで大丈夫ですか？今のチェックが、はい、これであと30秒です。これで大丈夫ですか？あ、はい、よろしくお願いします。生活に必要な場合を除いて徹底した外出自粛を要請します。新型コロナに打ち勝つため県民総ぐるみの取り組みをお願いします。よろしくお願いします。この番組はJR 武蔵小杉駅から歩いて2分、武蔵小杉タワープレイスビル1階、川崎 FM サテライトスタジオより生放送でお送りいたします。まだ感じました。あとあれだ、タイトルコールね、自分の番組のね、そう最後の方に言うこと。恥ずかしい、やってもらった。ドリームキングダム集え夢んちゅー、みんなおつゆめちゃんということで、今回も始まりました、集え夢んちゅー第2回放送。川崎 FM をお聞きの皆さん、夢しことねおゆめし2世です。今回で2回目ということで、まだまだ大変緊張しております。ぜひぜひ温かい目で見守ってくださいね。それでは早速、イメシの自己紹介曲となっているこのオリジナル曲聴いてください。どすこい。白いいやん、反応楽しんでられるな。さては音声この間はでも向こうは聞こえてる。そうですこれは、はい、直感はリアルタイムで、あのツイッターと今 YouTube と両方リアルタイムになっております。でもラジオ放送だけが止まってる。そうです今ラジオの中ではこの曲が流れてます。今度固まるからね、頑張るさせたい。頑張れイメシン、出だしはまあいい方だもん。そうね、甘神ぐらいだから、ね、うん、オフとか言わなくてよかった。これは丸々かけんの？うん、OK、うん、メンマちゃんもね、今ね来てくれてます。じゃあ少し時間があるね、おしゃべりする。ありがとう、メンマちゃんですよ。皆さんヘルプマークのお話とかね、今日もさせていただきます。あとね、はい、あの嫌でも存在感がね、いるサイドンさんがね、はい、今日僕はちょっと控えめにね、控えめではないんだけど、結構色的にもいろいろね、画力強めだけど、ね、ちょっとね、あの困った時にお助けマン的に僕は動くんで、助けてーっていう。これ押すと見えるってこと？あ、そうです、ね、後でもね、はい、残るから、はい、残ってるからいつでも見えるし、後でリツイートしていただければ、あのたくさんの方を見ていただけると思います。リツイートしてあります。あ、ありがとうございます。ありがとう、メンバーちゃんがやったけどめっちゃみんな見てくれる。そう、もう数が違うから、ね、そう、桁が違うね。あとね、YouTube、 そう YouTube、 これもね、あとで全体が見れてるから恥ずかしい。そうです、価格が違うんでね。1回目10月だっけ、9月かな、9月だっけ、うん、ね、第2回放送。さっきのケンタが食べなきゃよかったって思ってました。電話をかかってきちゃった。あららら、今ねちょっと、ね、今ちょっと本番中なんで出ちゃうとまずいかもしれない。スラノさんに連絡して、あ、バチュって今しかやったけど、ラジオ生放送中だから、ね、すごい、もうゆめしの緊張してる顔はめったに見れない。あっ、そうなんや。でもね、この間の緊張とはまた違うよ。なんか今はウキウキ系だけどさ、テンション上げ上げ系だけど、この間も絶望系だったからさ。ね、今日もね、あの観覧にね来てくださってる人がいて、ね、本当だよ、ありがたいね。ありがとうございます。メンマさんのマスク外した姿初めて見たって、そばちゃんかな。あー、そっか、
そうかもしれない。秘蔵映像だよ。いつもね、ツイッターでマスクをね、しておしゃべりしてるんで。そうですね、いつもマスクしてますね。レアですよね、メンマさんの素顔。はい。そろそろ。はい。残りあと30秒でございます。顔でもう。どこに出るんだろう。ここら辺に、ね、カメラだけど。うん、そう。映ってる、全然映ってる。ツイキャスってことこれ。そう、ツイキャスではないんだけど、ツイッターの直後の配信です。後で見るとね、わかるよ。あ、はい、ただいまお届けしました曲は、イメージのオリジナル曲、ドスコイでした。こちらのドスコイですが、来月より、各サイトより配信をさせていただくことになりました。イエーイ。なのでよかったらダウンロードしてゲットしてくださいね。またイメシはブラックソサイティというアイドルグループのリーダーを務めさせていただいております。担当は絶望はいつか希望へと変わる、絶望に負けずに何度でも希望へと変えてみせる、はい、カミカミでしたが、絶望レッド担当です。また楽曲の作詞もさせていただいています。ブラックソサイティは4人の構成員によるグループで、オリジナル曲も配信を開始しております。ひらがなでブラックソサイティと検索をして、楽曲も聴いてくれたら嬉しいな。また、イメシはこのコロナ禍でグループでのライブがほとんどできなくなってしまったので、自分のできることを積極的にやりたいなと思って、ソロ活動やビゴライブという無料配信アプリでライブをしたり、ヘルプマークの啓蒙活動をさせていただいております。情報などはよかったらツイッターで、ツイッターなので、ツイッターのアカウントがアットセイント、アンダーバーネコネオユメシ2世と検索すると絶対に出てきますので、よかったら情報をチェックしてみてくださいね。それでは、今日も素敵なゲストをお呼びしております。なんと今流れてるこの曲、皆さん聞き覚えありませんか？ぜーぜーぜーからのビーム、あ、いか、手からビームだ、手からビーム。そう、サイドンさんだ、ぜぜぜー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 、今日もね、ゲストで呼んでいただきました、はい、皆さんよろしくです。今日もよろしくお願いします。そして同じビゴライブのライバーとしても活躍して、ヘルプマークを広める活動などもされているオグリンことメンマちゃん。メンマです、よろしくお願いします。よろしくお願いします。ぜぜぜ、ありがとうございます。サイドンさんに乗っ取られとる飯に。というわけでね、こう一人で今ね、2回目の放送ということでね、めちゃめちゃ緊張しつつね、隣でこう見守っていていただいたんですけどね、本当に2人が来てくれてね、また心強い仲間ができた感じがします。ということでわけでね、じゃあ2人にはね、ちょっと自己紹介をね、簡単にしていただきたいと思います。ではね、斉藤さんからどうぞ。はい、川崎 FM をお聞きの皆さん、こんばんは。夢と希望とみんなの笑顔を守るため歌い続けるヒーロー、サイドンだぜーぜーぜーということでね、今日はね、前回に引き続きね、ゲストでお呼び、呼んでいただきました。ということでね、皆さんよろしくお願いします。ぜーぜーぜー、ありがとう。もうサイドンさんはね、イメシのちょっとラジオパーソナリティ的に師匠と思ってるから、この時だけよ、この時だけた、崇められる。そう、この時だけだからね、他は扱いあるよ。言うてもね、みんな知ってると思います。先輩よろしくお願いします。いや、もうこちらこそよろしくお願いします。ね、そしてね、イメシとね、同じようにね、ヘルプマークのね、啓蒙活動を一緒にね、頑張っています、メンマちゃん。よかったらね、自己紹介簡単にで大丈夫なのでね、お願いします。よろしくお願いします。オグリンこと島田メンマでビゴライブ配信とかしています。はい、末期がんでもう余命あと2ヶ月と3日ぐらいしかないですけども、うん、ヘルプマークを広めようと思って今頑張っています、う
はい、皆さんよろしくお願いします。よろしくお願いします。そうそう、というわけでね、そうメンマちゃんもねすごいね今話してくださった通りね末期がんということでね、うん、あの結構重く感じられるかもしれないんですけどね、メンマちゃん自体本当にねめちゃめちゃ明るくてもうねいつあってもね元気なんですけど、この間もね大変だったんだよね、なんかねちょっとコロナになっちゃってちょっとコロナになっちゃって明るいコロナ患者で、末期がん患者です。そうやばくないだって普通になんか夢氏ね、あのその結構前から今回のねあの都道府県知事に出てっていう子ね欲しいなって話をしてて、もう結構前からでも半年くらいねでやっとねいけるかなって思ってたんだけど、いろいろこうね振りかかってもうギリギリだよね、本当にそうかなって感じでギリギリ、もうこうやってね生還して来てくれたという喜び ね本当にね来てくれるかどうか、ね、ありがとうメンマちゃん来てくれて、いいこちらこそめちゃめちゃ嬉しいです、もうかなってねよかったよね本当ね、呼んでもらって嬉しいですありがとう、多分ねちょっとすごい結構緊張してるみたいだけど、ちょっと緊張気味ちょっと緊張気味バクバクですらしいですけど、結構今日はねトークがね多めとなっておりますので、みんなでね喋っておしゃべりしましょう一食のコラボ感あるけど ね, ね、そうそう、うん、でもみんなねあのビゴライブっていうね配信 アプリでね、うん、ライバーをしてる仲間ですよね、うん、3人ともね、はい、そう出会ったのがね、メンマちゃんと出会ったのも斉藤さんと出会ったのもぶっちゃけビゴライブという ねライブ配信のアプリですからね、 そこで、まあ、ゆめし、ね、メンマちゃんとなんか斉藤さんはなんかしないけどあってなんかしないけどそうそう、まあ、ファミリーも一緒だからね、そうそうそうだけど、メンマちゃんはなんかこうねあのサムネイルかなとかね、あのヘルプマークみんなね知ってるかわかんないけど、よかったらちょっとねヘルプマークについてちょっと話せたりする、うん、おいおい、いけるいけますよじゃあメンマちゃんどうぞ。自分でなんて言ったらいいんですかね、末期がんで残り余命何ヶ月って言われてから、うん、なんかもう今までずっと自分のことばっかり考えていて、自分が楽しむこと以外考えてなかったんですよ。だけども最後なんかたまにはいいことをやろうと思って、たまたまヘルプマークっていうのをもらったので、うん、これをもう全然知名度もなかったので、うん、全日本に広めてから死んでいこうと思ってでもまあ元気なんですけども、それでいろんなところでこうツイッター、TikTok、インスタ、アメブロとかでやってて、今度ビゴライブでもやってたところでゆめしちゃんとちょうど知り合ったんですよ、うん、ね、そうなんだよね、はい、ヘルプマークっていうのはこうね、まあ元気やんゆめしもね実はねヘルプマーク持ってるんですけど、見た目じゃわからないようなこう障害とかね、内部障害、義足とかね、こうなんだろう、難病だったりとか、そういう方がつけてるマークでね、人から本当はねこう援助していただきたいとか思って生活してる人が持ってるね、あのマークになります。まずね、そう、そういうのを広めて、まだ認知がねされてないから、うん、だいぶでもどうなんだろう、ちょっとかなりね、今ね、駅とかにもねこのヘルプマークが、うん、ポスターが貼られてたりするところもね増えてきてるんで、そうそうそう、で電車とかでもね、はい、確かに増えてますね、うんうんうん、そうそう、そんな感じでね、だいぶビゴライブとかでもいるし、ね、直接ね言葉でいろいろ言うのってみんな大変だと思うけど、うんうん、このねマークがあることで、ね、知ってる方はあ、この方は何かこう不自由なところがあるんだなっていうのをね分かってもらえるんでね、すごいいいですよね、うん、こういうの ね、うん、なんかこう優しいマークだと思います本当に、ね、っていうのが広まってね、こう広まってほしいですね、思いやりの、ね、ある世の中になっていただけたらと思います、うん、これはゆめし、これはどこに行けばもらえるんだろう、これは住んでるところにもちょっと寄るんですけど、ゆめしの場合は神奈川県でもあったんですけど、だいたい区役所とかその役所系とか都内だと駅の地下鉄のねメトロとかの駅の構内とか、なんだっけ、窓口とかでもらえるみたいなんですけど、そこでヘルプマークが欲しいってもらえるんだ、一応電話とかで先に各自治体に電話で問い合わせすることが一番いいかなって思います、うんうん、そうですね、うん、確認してから、そう確認してからね、はい、ゲットするといいと思います。あとはやっぱりネット、今だとネットで調べると出てくるので、ね、はい、市役所、区役所とかありますので、ね、よかったらね調べてみてくださいね。そうヘルプマークの
ことはね、そんな感じですよね。まだね、あの自分で障害をお持ちの方でね、うん、ヘルプマーク知らない方もね、中にはいるかもしれない、ね、うん、そうなんだよね。そういう方がね、これヘルプマークを知ってもらってね、うん、活用してもらえたら嬉しいですよ ね。そうそう、うん、本当に自分ではね、こう言えないじゃなくて、例えば電車とかでさ、あのね、立ってて辛いなって本当はね思ってても、うん、ね、なんかすいません私はとかさ、あの、ね、いきなりね、なかなか言えないからね、何を言ってるんだろうかこの人はって思われちゃうし、うん、なんかね、ちょっとアピールする感じになっちゃうけど、ね、知ってる方がね、うん、気づいてくれればね、それだけでも違うからね、優しさのこうね、なんかこう、うん、リレーみたいな感じになるしね、すごいいいなって思いますね。皆さんも優しさをよろしくお願いします、ね、お願いします。そういう活動もね、夢しまってるし、めまちゃんもやってます。で、サイドさんもなんかね、そのヘルプマークのね、歌とかね、それ実はね、そのめまちゃんの活動とかによってね、いろいろ作られたんですよね、作っていただいたんですよね。そうですね、うん、はい、私の仲間のノブ、うん、さんが作詞作曲、大ちゃん父さん、うん、歌唱も大ちゃん父さんがやって、うん、今カラオケとかでも歌えます、はい、ヘルプマークの歌。そうすると内容とかヘルプマークってどんなもんだろうっていうのも分かりますし、うん、あとヘルプマーク普及してくれてるあの純悪さんの TikTok とか、うん、インスタの動画を見てもらえるとよく分かると思います。そうそう、で純悪さんのね、ツイあれなんだっけ、ね、動画はね、動画がすごいインパクトあるし、すごいね、うん、あのぜひね、ちょっと見てほしいです。これはあれですか、ヘルプマークの歌って検索すれば各音楽配信サイトで出てきたり、 YouTube にしてもなんかヘルプマークの歌で検索してもらえれば見れるってことですね。はい、見れます。ヘルプマークの歌ってやると、そのままね聞けちゃうのでね、 YouTube とかが簡単かと思います。そうですね、うんうんうん、で聞けるのにね、はい、歌詞もねちゃんとね親切に書いてあるんですよ。これぜひねみんな聞いていただいてね、ヘルプマークがどんなものかっていうのね、これ聞くとねよくわかるんで、ぜひぜひ皆さん聞いてもらいたいですね、はい、聞いてください、聞いてくださいね。あとはね、メンバーちゃん今そのね、あの活動で自分がね、ここねピンチな状態なのかな。あ、今ですね、こうもう末期がんでやる治療がもうなくなってしまって、うんうん、あとはもう死ぬのを待つ状態になったんですけども、あの先進医療とかにトライしようと思って、それ結構お金がかかるので、うんうん、今クラウドファンディングっていうので、うん、今そうそうそう、ね、お金を皆さんからお金をと言ってちょっとあれですけども、うん、応援して支援をいただいたり、応援していただいたりして、うん、なんとか治療をしようと思っております、はい、で最新医療の NK 細胞っていうのを血液から取ってそれを培養してまた血液戻すみたいな、うんうんうん、そういう最先端の治療をしたいと思っているので、それを皆さんに報告して自分自身の経験をみんなに報告して、みんなもやってみようかとか、そういうのを皆さんとお話ししたりしたいと思っております。うんうん、はい、ぜひぜひ、もう、ね、もう残り今月でね終わりなんですよね、明日の23時59分までです、うん、はい、もちろんね、あのその一方的に、ね、あの一方的にこうねご支援だけいただくっていうんじゃなくて、あの気持ちですけどこうリターンっていうのがねあるんですよね、はい、なんかね、それはよかったらね、あの、オグリンさんのメモリーのね、はい、あのツイッター @UMAUMA151515 ですよね、はい、それで見てもらうか、キャンプファイヤーでオグリンって、うん、見てもらってください、はい、夢しちゃんのリターンもいっぱいありますから、夢ちゃんのリターンも実はあるんですよ、皆さん、ね、よかったらね、あの情報を見てみてください、はい、今のところちょうど今200人の支援をいただいております。 ありがとうございます、頑張ろうね、ここね、もうちょっとね頑張ります、ね、皆さんよろしくお願いします。みんなの希望だと私は思ってるんです、はい、やっぱりね、同じようにね戦ってらっしゃる方がね、本当にいっぱいいると思うから、いっぱいいると思うんでね、その方たちのねこう、うん、先駆けに、ね、なっていただいて ね、あの勇気をみんなにこう、ね、うん、配っていただきたいと本当に、ね、思ってます、うん、ありがとうございます、ね、だからここに、ね、来てくれて本当に嬉しいですね、というわけでね、次実はコーナーがねあるんですよ。そこの、ね、コーナーでもちょっとねめまちゃんにお話ししてもらおうかなって思います。方じゃあね、次のコーナーに行ってみたいと思います。コーナーグッバイ言えなかった言葉たち、はい、このコーナーではあの時に言えなかったあの言葉、そ
その言葉を今この場で葬り去るというコーナーでございます。今日はメンマちゃんにお話を聞かせていただきたいと思います。じゃあメンマちゃんね、ちょっと話あれば。はい、あ、よろしくお願いします。私が、結構がんで悩んでるっていうか、うちでうじうじしてる時期もあったんです。今はこう前向きになりましたけども、うじうじしてる時に、あの高瀬道場で映画監督の高瀬監督がちょっと盾を教えるか、チャンバラみたいなんですよね、の教えるか、ちょっと来いよって呼ばれたので、そこで教えてもらったり、お花見一緒にやろうよ、そういうので元気づけられて、こう外に出てってみんなと話するようにそれかなったんですね。で高瀬監督にはいろいろお世話になったんですけども、残念ながら今年がんで亡くなられてしまって、もっとしっかりありがとうって言っときたかったですね。じゃあありがとうって、はい、言葉をこう葬り去るってことですね。はい、ありがとう。ほんまにそうですけども、このね、気持ち、ありがとうございました。はい、メンマちゃんにね、そうやってね、一緒にほんまにされるタイプ。そうね。そう、本当に。ね、なんかその時ね、そう、メンマちゃんも、だからなんかこうね、最初からね、めちゃめちゃ元気、ね、感じて元気だったってわけじゃないから、そういうね、周りの人たちにね、もう元気に話してもらって、ね、みんな今があるんですもんね。あ、それはもう本当に、ね、いつね、こう、ね、自分なんか人は我が身みたいなんだっけ、安は我が身だからなんかさ、自分もそうなんだけど、ね、みんなに言えることだと思うから、なんかそのね、あの時言えなかった言葉っていうのがね、この世から消えるといいなと思います。ピンチの時ってさ余裕がないから ね、 ね、そうなんだよ ね、 本当にね、その時にはね、なかなか言えなかったりするのよ、うん、感謝の気持ちってね、終わってからね、伝えたいって思う時にはね、伝えられなかったりするっていうね、はい、そうですね、あるから本当にね、監督さんも自分で癌でいながら、それ以上にこう優しさで見守ってくれて、本当に感謝の一言しかないですね。でもこうそれをね、繋いでいってるね、メンマちゃんすごい尊敬します。私なんかね、こう今ねやってることはそういうことだと思います。今メンマさんがねやられてることで、昔のね、その時のメンマさんだった方たちがね、今、いっぱいね、そのメンマさんのように頑張ろうって思ってね、くれてると思うんで、はい、みんな頑張ろうね。はい、そしてね、諦めちゃダメだよ。ありがとうございました、みんな頑張ろうってことでね、ありがとうございました、お話ししていただいてね。さっきでね、みんなのこう言えなかった言葉たちがこのから少なくなりますようにと、ね、素直に生きようと思います。はい、ではね、メンマちゃんお話ありがとうございました。ありがとうございました。ではね、2人今日本当にサンドさんもメンマちゃんも来てくださってありがとうございました。こちらこそありがとうございました。またぜひ呼んでください。サンドさんもね、強制反強制とかあるからねそう、次回のね、つとえイメージがね、いかがでしたでしょうか。すいません、もう言います。第2回目のね、放送つとえイメージ、これからもね、みんなと一緒にね、楽しい番組を作っていきたいと思いますので、はい、思いますので、どうぞ応援していただけたらとっても嬉しいです。次回の第3回放送は4月の30日レアな金曜日、同じ時間、だいぶ先ですね、18時から18時30分、次回も楽しい放送をお届けしちゃうよ。イメージ、なんかみんなに伝えなきゃいけないことってあったりするのかな。そうです、それが今から言うんですよ。そう、じゃあね、口ちゃっとね、告知がありまして、2月の1日、斉藤さんとメシ JLH というね、特別枠、またビゴライブっていう、ね、配信の中の30分間ちょっとオタク的な感じのね、パフォーマンスをさせていただきますので、こうね、どうぞ応援よろしくお願いします。あとはね、メマちゃんありますか。特にないですけども、Twitter でさ、クラウドファンディング、ね、明日の23時59分前なので、皆さん、はい、本当に
あの支援とあとリツイートとかツイッターをリツイートしていただくとすごく嬉しいです。はい、よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。ではではね、本当に遊びに来てくださったサイドンさん、メマちゃん、本当にありがとうございました。ありがとうございました、はい、そして最後にね、ヘルプマークの歌を流して終わりにさせていただきます。どうぞ皆さん、はい、最後まで聞いてくれたらとっても嬉しいです。それでは皆さん、次回放送でまた会いましょう。おすゆめちゃん、またね。これって時間どれぐらいなの？あ、これでもう終わりなんです。 ありがとうございました。ありがとうございました。残りじゃあ5分ぐらいあるけど、そこでじゃあフェードアウトする感じなの？いや、もうこれ流し切って終わり。流し切って終わり。余ったりしないの？余んない、大丈夫、それ確認してる。本当？うん、5分18だから、うん、5分以上の曲だ。あ、じゃあ大丈夫だね。そうそう、途中で逆に下げるタイプ、うん、本当皆さん終わりましたありがとうございます。反応楽しまないで、この見て悪魔の顔いやいやいや、悪魔と天使です ね, ね。え、俺は天使でしょ。赤に変身するの忘れてた赤に変身しようとしたの。あ、そうだ、下赤だ。皆さんありがとうございました。ありがとうございました。あの、コメントとか見させていただきますのでね、どうぞよろしくお願いします。最後さん、もういいやみんなレッドです。あ、すごいね、そうだよ、あの、絶望レッドなのにレッドじゃないよ今日。ぜぜぜ、イメージだけ赤くない。いや、返し、この中の炎は剣だよなるほどね何でも言うバーニングファイヤー、ね、バーニングファイヤー皆さんね、ありがとうございました、ね、そう、この後ね、これまたあれでしょ、うん、ブログがアップされて、そう、ブログ YouTube でもね、見れるようになるんで、ぜひぜひね、そちらでも見ていただけたらと思う、ね、画角がね、違うんです。広くなってるんでね、あの、ゆめしの顔もよく見えると思うんで、ゆめし結構ね、こうだよね、また楽しんでいただけたらね、嬉しいです。カリン様が見えた。こっちかな。そう、こっち、こっちが YouTube です。ここで YouTube の、ね、皆さんありがとうございました。ありがとうございました。すいません、めちゃめちゃ緊張してましたが、この後やりましたと思うあとね、あの、放送の中ではね、言わなかったけどね、2月の21日ね、サイドン、ゆめしの、そう、時間かなってちょっと、ね、何歌ですか、あるんでね、ぜひぜひ皆さんね、そちらの方も最初もしか言わなかったから、よろしくお願いしますもうダメにと思ってチケット絶賛発売中ですからね。またね、告知させていただきますのでね、ありがとうございました。抜いちゃった早い、早い、まあいいよ、終わったか、終わったぐらいで、めまちゃんもね、本当に、ね、ありがとうございました。ありがとうございます。お疲れ様です、ねね、あの、今ね、ちょうどね、番組ではヘルプマークの歌がね、流れてるところですね。そうそうそう、僕も今日めまさんに会えたんで、ね、とっても嬉しいです。そう、ね、会いたかったので、嬉しいです、ね、本当に。これ僕もヘルプマークもらおう。そうだよ、サイドさんも意外とね、なんか意外とボロボロなんだよ。ボロボロなんだよ、ボロボロなんだよね。右肩動かないしね、もうこれ2本指ずっとしびれてるんですよ、僕、うん、だからやっぱね、人はね、こう見た目じゃね、もう分からないですよねって思うのが、もう本当によく分かる、こういろんな人と出会ってね。そう、本当にね、ありがとうね、まちゃん。これね、後で、あの、ブログとか上がったらね、連絡しますから、はい、それもみんなで共有してって感じね。まだ実は番組自体終わってないけどね、これね、今流れてます今日もね、またミラクルなこと起こしちゃったね、僕ね。それだよ、もう番組表ね、あの、番組のね、進行表っていうのがあるんだけど、これをね、あの、イメージからいただいてね、ケンタッキーで、あの、打ち合わせしてたんだけど、それちょっとね、ちょっと上に置いたの。そしたらね、スルッと怒って、うわ、怒っちゃったなと思ったらね、もうね、ドリンクバーのね、ドリンクバーとついたての間のね、もう本当にもう紙一枚入るか入らないかぐらいの隙間にね、スルスルスルって怒っちゃってね、ホールインワンして、そう、秒でなくしたっていう ね。ゆめしが頑張ってね、握りしめて今度飛ばないようにね、あのね、渡したやつを秒でね、秒でなくしたって、なくしたってか、なんていう、ごめんなさい、ブラックホールに思う、はい、ということで皆さん、ありがとうございました。ではではね、ありがとうございました。